きるんかいと思って。これなんて言いましたっけ？いぶりがっこ。え？いぶりがっこ。あ、いぶり何？いぶりがっこ。あ、なんだ、抱っこかと思って。抱っこじゃないの、がっこなのだ。え？さあ何を作ってるんでしょう。豚汁と水豚で水豚を作ってます。水豚？豚汁と水豚。そうです。醤油と汁で、あと水豚のあれをかけて。そうですね。ここであれですね、きっと小麦粉で今練ってこうやって入れてみたいな。もういいかもしれないですけど、なんか作るのと片付けるのが大変そうで、粉で真っ白くなっちゃいます。とりあえずあるもので。水豚でうどんみたいな感じのものを作って。今日は1本しか持ってきてないですか？いけちゃう？アルコールも結構本当だ。アルコール級って書いてある。飲んだ気ないもん、飲んだ気ない。いけちゃう。普通に日本酒飲むから。いただきます。箸割れてねえんだけど。割ってないの？ほら。あー、ダメじゃん、本当だ。割れてません。おいしょ。私はただのホットサンドです。え？ただのホットサンドですか？じゃあもらっていいですかね？ただって言いましたよね。ただですね。ただか。いやいや。なんか包丁とかないですか？包丁今いけちゃった。ああ、いけちゃん貸してるんですかあれ？いけちゃんのじゃないの？僕たちじゃないの。もう30年以上前に。皆さんにで、皆さんに。そう、見て見て、見て。やっちゃったら差し入れた。差し入れた。さっき食べた。一番最初に食っちゃいました。はい。こっちから回る。隣のガシャウスか。はい、どうぞ。端っこから。やっさんの差し入れです。1個だなんて、あ、やべえ、来てるな。2個でいいの？こんなにいっぱいあったよ。もう5回も6回も回んなきゃ。すみません、いただきます。今みんな手で触ってます。1個だなんて。あ、そうだ。今気づいた。久しぶりだね。いつの間にかハマってた。ああ、名前よく見る。そうだ、名前はよく見る。はい。名前は。さんの菓子パン、肉が美味しそう。肉美味しそう。できたよって多分声かかると思って待ってたんですよ。すごい。ね。みんなで食べるもの。はい、やっさんの。はいはい。1個だなんて。多分ね、5個ぐらいそんなにこう。そうだよ。大変大変。はい、やっさんの。差し入れなの。すごい邪魔ですよね。またもう一回回ってこなきゃ。みんなにね。そうだよね。はい、明日の差し入れ。こんぐらい食べていい？こんぐらい。こんぐらい。5センチぐらい取って。ああ、また。大変だ。これは減らないじゃないか。はい。ここは何作ってるんでしょう。牛乳とチーズを混ぜて、あとこれウインナーとか持ってきてるんだけど、炭でやっちゃうとあれだね、火が臭くなっちゃう。どうしようかな。最後の方は聞いてなかったです。何だったんですかさっき。いや、じっと座ってたんで。どうですか？うまいです。うまいですか？
つまみ。食べてもらっても嬉しいよね。ほらもう一時。なくならないといけないから食べて。そうだよ。うまいじゃん。やるさくて。あ、すげえ。すげえ。強いんだけど随分。風が強かったね。風が強い。なんで寝かしとくの？またそう正してな。やっぱりあったままの状態で。よかったね。いいねいいね。さあ私もご飯。牛乳入れすぎちゃった。汁っぽい。飲んでみた？うん。これにモッツァレラうん。を入れたらもうちょっとクリーミーになるかなと思って、うん今モッツァレラが入らない量になっちゃったから、うん。少しすくってあれしようかな。あちちちちち。よっ。うまそうでしょ？あります。それあります。はい。はい。ただの。はい、どうもありがとうございます。ね、やっさんからもらいました。ガタイがでかいのはちょっとね似てるかもしれないね。みんなって何？スポンジ？ああ。切ろうか。半分に。ガンちゃんなんか持ってきたの？食べてきたの？またそれかい。だって用意してなくなって食べないと怒られちゃうじゃん。あんたに。笠間山かもしれない。そんな近いの？が茶臼だけ。栃木方面だったら栃木方面だとやっちゃうとね。群馬方面だと多分それ栃木方面に当たるかもね。赤なんだっけ？笠間山か。笠間山が真っ白で今ね。真っ白ですね。何これかい？これか？これか？これですね。こんな感じ。中にですね、ベーコンとウインナーとパン入ってますね。いただき。おしゃれ。ね。こういうとこでこういうの食べる。あ、ベルも可愛いよね。可愛い。頭痛いなと思って。
中こう出ます。いや今日一日本当に天気が良くて、まったりできました。来ていただいた方々、どうもありがとうございます。いやー本当に気分いいっすね。ただね、ここまだ冬時間なんですよ。3時4時ですかね。4時になるともう閉めるわけですね。あそこにですね、もう閉める方が来てました。というよりも最後の点検というかあれですかね、駐車場をぐるっと回って、残ってる人がいないか見て最後に閉めるわけですね。いやー天気がいい、最高っすね。結構4時でもねこれだけお日様高いです。いやこの日差しいいっすね。もうね1時間ぐらい5時まででもいいんじゃないかと思う。時間的にはまだまだ太陽は高い位置にあります。いや山々も見えますね、くっきりと。いいっすね。今日はどこ行っても暖かかったんじゃないでしょうか。どこ行ってもっていうかあれですかね、この、埼玉県、栃木県、群馬県あたりは、千葉県もか。本当にいい天気です。そして次の予定ですね。次の予定は2月の25、26、月川荘キャンプ場でキャンプをします。お暇な方がいらっしゃいましたら期待いただけるととても嬉しいと思います。ただですね、25、26っていうのはですね、日月なんですよ。はい日月っていうのはね、なかなか合わないですよね。自分が日月しか休めないので、日月のキャンプっていうことになりました。次回、キャンプやるよみたいなそんな感じで2月の25、26日キャンプやります。月川荘キャンプ場ですね。埼玉県にある月川荘キャンプ場ということで、ダディハートがお送りしました。それではまたシャキーン。